ランプ頑張るです。エントリーするモードを選ぶんです。また、シルバー魔人メダルを3枚エントリーして、ブラック魔人メダルが必ず当たるマジアツなモードでプレイできる。マジンメダルエントリー。シルバーマジンメダルを3枚スキャンするです。1枚目のシルバーマジンメダルをスキャンするです。これはシルバーマジンメダルじゃないみたいです。他のメダルをスキャンするです。スキャン成功です。2枚目のシルバーマジンメダルをスキャンするです。スキャン成功です。3枚目のシルバーマジンメダルスキャン成功です。スキャンしたシルバーマジンではいいです。スタートです。弱点が3つもあるです。同じ属性のマジンメダルをスキャンして戦うんです。デスロットバトルでは診断メダルキャンペーン、激闘地球バトルキャンペーンを開催中です。診断メダルをスキャンするために1マジンメダルのスキャンを始めるです。1枚目のマジンメダルをスキャンするです。スキャン成功です。このマジンメダルで OK ならボタンを押すんです。マジンメダルで決定です。スキャン成功です。このマジンメダルで OK ならボタンを押すんです。このマジンメダルで決定です。今回はレインボーチャレンジです。虹ドラゴンを揃えてダブルゲットを目指すんです。ナミクシカレイド、ああさて、公式サイトもチェックです。
レンジスタートです。ポイントに無事にお金を入れてから、